じっくり焼いてパリパリにするのがコツだよ。レモンバターソースにちょっとだけ醤油を垂らすのが俺のこだわり。ロックバードよりあっさりしているが、これはこれでうまい。甘いものってな。糖分が体に染みる。これはこれで。なんだそれは。焼き鳥ととんかつだよ。こっちで言うとロックバードやコカトリスを串に刺して焼いたものと、レッドボアやオークの肉に衣をつけて油で揚げたものになるかな。おお。俺はヒレカツをソースに浸してご飯にうずめる。こうすると冷めてたヒレカツが温まってご飯にもソースが染み込む。しばらくしたら満を持して白米ソースヒレカツゴールデントリオだな。それもうまそうだな。まだ食うのか。ネットスーパーの食べ物はあんまり食わせたくないんだけどな。全く足りぬ。